ある歌を聴いただけで犯罪者になる。信じられますか？その現実を見ていきましょう。両親はどこ？あるウイグルの歌のタイトルです。すごく人間らしい問いですよね。でも、政府の言い分は全く違うんです。民族の憎悪を煽る歌だ、と相談してるんですね。家族を思う歌がなぜ国家の脅威になるのか、この謎、一緒に解き明かしていきましょう。その鍵は、流出した一本の音声記録にありました。そこには、当局の驚くべき説明が。国家にとって音楽は、単なる娯楽じゃないんです。イデオロギーの、いわば戦場なんですね。当局の言い分はこうです。音楽が外国勢力の道具になって国を乱すと。じゃあ一体どんな歌が問題なのか。その驚きの分類がこちらです。まずカテゴリー1。故郷や母語といったアイデンティティの根幹に関わる歌が対象です。カテゴリー2は苦しみや悲しみを歌うもの。これらは国家への攻撃とみなされます。驚くことに挨拶やラマダンの歌でさえ宗教の強制とされてしまうんです。メロディーが物悲しいとか、現実に不満を言う歌も否定的という理由で禁止です。そして最後、役人を風刺したり、モラルが低いとされる歌ももちろんアウトです。では、もしこういう歌を持っていたら、その罰則、かなり具体的で厳しいものなんです。罰則は、なんと10日間の拘留。実際の適用ケースを見てみましょう。彼らは禁止された歌を自分の写真の BGM に使った。ただそれだけで拘留されたんです。でも、一番驚くべきは、これらの歌の多くが以前は政府に承認されていたという事実です。これは訴求的検閲と呼ばれるもの。つまり、ルールを後から変えて過去に遡って裁くわけです。合法だったものがある日突然違法になる。狙いは記憶や文化の支配です。つまり、音楽はもはやアートではなく証拠として扱われる。これが重要なポイントです。記憶そのものが犯罪になる。だとしたら、一体何が犯罪にならないと言うんでしょうか。もしあなたがずっと愛してきた歌、故郷の歌がある日突然犯罪だと言われたらどうしますか？今回はウイグルの人々にとってごく当たり前になった文化的な営みがどうやって国家への脅威っていうラベルを貼られてしまうのか、そのプロセスを一緒に見ていきたいと思います。まずはそもそもこれらの音楽がどんなものだったのか、そこから見ていきましょうか。テーマは本当に僕たちにもすごく馴染み深いものばっかりなんですよね。家族への愛とか故郷への思い、時には悲しみとか、本当に誰の心にも響くような普遍的なものなんです。これからいくつか見ていきますけど、どれも人々の心の深いところに触れるような歌なんですよ。例えばこれ。両親はどこ？たったこれだけの言葉ですけど、この裏には一体どれだけの物語が隠されてるんでしょうか。次はこれ。子供たちを孤児にしないで。これも家族の絆の大切さとか、社会の中で一番弱い立場にいる子供たちを守りたいっていうすごく切実な願いが込められてますよね。音楽を通じて自分たちのコミュニティを大事にする気持ちがずっと歌い継がれてきたわけです。そして、やっぱりこれですよね。私の故郷。これはただ単に地元が好きっていう話じゃなくて、ウイグルの人々にとっては自分たちのアイデンティティそのものともう分かちがたく結びついてるすごく大事なテーマなんです。で、ここがめちゃくちゃ重要なポイントなんですけど、これらの歌って別に反体制的なアングラ音楽とかじゃ全くなかったんですよ。むしろ逆で、国のテレビで普通に演奏されて政府の検閲もちゃんと通ってた。いわば国からお墨付きをもらってた公認の音楽だったんです。でもここから話がガラッと変わります。もし今見てきたようなごくごく普通でみんなに愛されてた歌を聴くこと、ただそれだけのことが犯罪になってしまったとしたら、一体何が起きたんでしょうか。さて、ここからは文化から犯罪へ。さっきの問いかけ、実は仮の話じゃないんです。今や何百ものウイグルの歌が脅威とみなされて、その文化そのものが犯罪の対象になってしまっているんです。じゃあなんで音楽がそんなに問題視されるのか、その理由がリークされた当局者の音声からはっきりとわかります。
社会を不安定にさせるには、まず人々の考えをぐちゃぐちゃにすることから始まる。つまり、音楽には人の心を変える力がある。それを当局はものすごく恐れているということなんですね。そして、その取り締まりを効率よく進めるために作られたのが、この問題のある歌っていう公式のレッテルです。この言葉一つで、あらゆる文化的なものを問題ありかなしかに分類して管理できてしまう。そういう仕組みなわけです。では具体的に、どんな歌が問題ありとされるんでしょうか。ここからは、その驚くほど広くて、そして曖昧な7つのカテゴリーを見ていきたいと思います。これがその7つの分類です。歴史を遊郭するとか、テロを助長するとか、地面だけ見ると、なるほどと思うものもありますよね。でもよく見てください。幸福な生活を中傷するとか、近代性を無視するとか、これってどうとでも解釈できませんか？すごく主観的で曖昧ですよね。これだと当局のさじ加減一つでどんな歌でも問題にできてしまうわけです。そして本当に衝撃的なのがこの最初のカテゴリー、歴史の外曲です。ここに含まれている歌を見てください。僕たちが最初の方で見た私の故郷とか両親はどこが入ってるんですよ。故郷を愛して家族を思う。それがなぜ歴史の外曲になるんでしょうか。もう普遍的な人間の感情そのものがここでは禁止の対象になってしまっているんです。さて、この分類、もちろんただのリストじゃありません。ウイグルの人々の毎日にものすごく深刻でリアルな影響を与えているんです。特に恐ろしいのが、これ、法律が訴求適用される、つまり過去に遡って適用されるってことなんです。どういうことかというと、昨日まで政府公認で全く問題なかった歌を昔聴いてた、持ってた、ただそれだけで今日になって突然罰せられる可能性がある。後からルールが変えられて核の行動が裁かれるってことなんです。そして実際に人々は罰せられています。ある人は歌が原因で反テロ法違反の疑いをかけられて10頭間も拘束されました。一体何をしたんでしょうか。その罪状が信じられないくらい些細なことなんです。SNS に自分の写真を投稿するときに BGM として禁止された歌を使った。ただそれだけ。僕たちが普段何も考えずにやっているようなごくごく普通の SNS の投稿がここでは犯罪になってしまうんです。しかも当局は市民自身にもお互いを監視させるような指示を出しています。音楽は公式アプリからだけダウンロードしろ。怪しい曲を見つけたら警察に通報しろ。そして最後には運試しはするなと。これはもう人々がお互いを疑い、自分たちの文化さえも恐れるように仕向ける巧みな心理的なコントロールですよね。もちろんこの政策には当局側のいい分、正当化する理由というのもあります。ここからはこの問題をめぐる真っ向から対立する2つの見方を見ていきましょう。片方の見方は、これがごく普通の文化表現を無理やり安全保障の脅威に仕立て上げている組織的な文化の破壊だというものです。一方でもう片方は当局の公式見解に近いもので、これは過激思想から人々を救い社会を豊かにするために必要な安全対策なんだという主張です。全く同じ出来事が見る立場によってこれほどまでに違う物語になるんですね。当局の発表では禁止された歌はたっとの120曲ほどだとされています。でも思い出してください。曖昧でものすごく広い7つのカテゴリー。あれを適用すれば潜在的にはウイグルの音楽のほとんどが対象になり得る可能性があるわけです。何が問題になるかの線引きは結局当局の胸先三寸でいつでも変わりうるということなんです。親への愛や故郷への思いを歌うことが脅威になってしまう。そんな時、文化と犯罪の線引きって一体どこにあるんでしょうか。そしてある文化を守るという名目のもとにその文化そのものをなくしてしまうようなことが果たして許されるんでしょうか。この問いの答えはもしかしたら僕たち一人一人がずっと考え続けていかなければならないことなのかもしれません。もしですね、自分のふるさとを歌った歌、あるいは両親を思う歌、友達との友情を歌った曲がある日突然これは犯罪だって言われたらあなたはどう思いますか。今回はですね、あなたが共有してくださった2つの資料をもとにこの問いを深く掘り下げていきたいんです。はい。片方はウイグルの歌のタイトルをたくさん集めた、色鮮やかな多言語の辞書で、もう片方は本当に衝撃的なレポートでして、
まさにその歌がどうやって問題のある歌っていう扱いになったのか、その中身が詳しく書かれてるんですよね。この2つの資料の対比が本当に強烈なんですよ。ええ。一方は文化の豊かさと普遍性を示しているのに、もう一方はその文化をどうやって解体し抑圧していくかっていう、マニュアルのようになっている。このギャップにこそ今回の話の核心がありますね。では早速、その文化の豊かさの方から見ていきましょうか。ウイグル各局9言語特裁辞典からの抜粋。これすごいですよね。120曲のウイグルの歌のタイトルが、ウイグル語だけでもアラビア文字、ラテン文字、キリル文字で表記されてて、さらに日本語、英語、中国語、トルコ語と合計9の言語でずらっと並んでいる。いくつかタイトルを拾ってみるだけでも本当になんかどこにでもあるような人間味あふれる歌ばかりなんですよ。例えばリストの5番ユルトム、日本語訳はふるさとですね。そう、ふるさと。いいですね。それから16番アターナムカエルで、これは両親はどこ。ちょっと切ない感じもしますけど、家族を思う気持ちですよね。他にも26番のドストゥロクは友情、27番のソユムロクアナムは愛しい母、30番なんてヤクシムスズ、お元気ですかですよ。もう挨拶そのものじゃないですか。そうなんです。本当ですね。これだけ見ると特定の民族とか地域とか関係なく、人間のごく自然な感情がテーマになっている。まるで世界中の誰もが口ずさんできた歌のリストみたいに聞こえます。まさにその通りです。これはある文化が何を大切にして何を歌い継いできたかの、美しいスナップショットなんです。家族、ふるさと、愛、友情。これらは人間の根源的なテーマで、だからこそ文化は豊かになる。この辞書だけを読んでいれば、ただただ平和で人間味あふれる音楽の世界が広がっているように見える。でも、もう一つの資料がこの美しい風景を完全に塗り替えてしまうんですよね。そうなんですよ。ここで登場するのが2026年1月9日付のカシガルタイムズの記事。これはカシガルで行われたウイグル人労働者向けの、強化セッションの漏洩した音声記録が元になっている。はい。このセッションで当局者が労働者たちに繰り返し伝えている中心的なメッセージというのが、ウイグルの歌は国家安全保障の脅威だというものなんです。歌がですか？西側の敵対勢力や3つの悪、つまり分離主義、過激主義、テロリズムを広めるための道具にされていると。ふるさととか友情の歌がですか？そうなんです。音声記録の中である当局者はこう断言しています。社会を不安定化させ、政府を転覆させるには、まずイデオロギーに浸透し、人々の思想を混乱させることから始まる。なるほど。彼らにとって文化、特に音楽はもはや娯楽じゃないんです。イデオロギーがぶつかり合う最前線だと捉えられている。その視点で見ると、さっきのふるさとっていう歌も、単なる郷愁の歌じゃなくて、フライズ主義的な感情を煽るものっていう解釈が可能になってしまうわけですか？そういうことです。ごく普通の感情表現が政治的な文脈に置かれた瞬間、全く異なる危険な意味合いを帯びてくる。そのための具体的な読み替えマニュアルが、レポートに書かれている7つのカテゴリー分けなんです。これが本当にすごくて、当局が問題のある歌を7つのカテゴリーに分類している。一つずつ見ていきたいんですが、まずカテゴリー1。はい。ウイグルの歴史を誘惑し、民族憎悪と分離主義を扇動する歌。そしてこのカテゴリーにどんな歌が含まれているかが衝撃的なんですよね。そうなんです。さっきの辞書にもあった、ウイグルム、私のウイグル、ユルトン、私の故郷、それからアナティリム、私の母語、そしてアターナムカエデ、両親はどこまでこのカテゴリーに入れられている。両親はどこという歌が分離主義を扇動するというのはにわかには信じがたい理屈ですよね。ですよね。ですが、ウイグル人の多くが収容所に入れられ、家族が離散しているという現実を背景に考えると、当局の意図が見えてきます。と言いますと？つまり、個人の悲しみや喪失感を表現すること自体が、間接的に国家の政策を批判し、体制への挑戦とみなされるということです。個人的な感情を口にするだけで政治的な犯罪になってしまう。これは恐ろしい転換ですね。次にカテゴリー2。テロや過激主義を助長し、党の統治を中傷する歌。ここには、アタラル、父たちとか、メン・オルメイメン、私は死なない。
トゥル・オールディングン、立ち上がれといった歌が入っています。これも言葉のすり替えが巧みですよね。ええ。父たちという歌は先祖や遺産への誇りを歌ったものかもしれない。私は死なないは逆境に屈しない意志の表明かもしれない。立ち上がれは自分を鼓舞する歌かもしれない。でもそういった多様な感情や意志がすべてテロの情緒という一つの危険なラベルに押し込められてしまう。悲しみや誇り、抵抗の意志といった人間が本来持っているはずの感情のグラデーションがすべて安全保障上の脅威という一色に塗りつぶされていく感じがしますね。まさに。そして次のカテゴリー3、4、5は宗教に焦点を当てています。神、ラマダン、イスラムの概念に言及する歌。あるいは当局の言葉を借りれば現実への不満を表現する歌が対象です。これも驚きの連続で、例えばアッサラムアレイクン、あなたに平安をというイスラム圏ではごく普通の挨拶の歌。はい。それからラマザンナクシシ、ラマダンの歌。さらにはオラレイという子守歌まで宗教的すぎるという理由で問題視されている。子守歌ですよ。信じがたいですよね。これは当イガルのいかなる精神的、道徳的な権威も人々の生活から根こそぎ切り離そうとする強い意志の表れです。子守歌や日常の挨拶といった文化の最も深いレベルにまで介入して国家が人々の価値観や意味の唯一の供給源になろうとしている。赤ちゃんを寝かしつける歌ですら国家のイデオロギーにとっては脅威になりうると。最後のカテゴリー6と7は役人への中傷や道徳的に低いとされる歌ですね。風刺や社会批判も社会の安定を損なう攻撃とみなされる。これであらゆる批判的な表現の道が完全に閉ざされることになります。この7つのカテゴリーを全体として見ると、定義がいかに曖昧で恣意的に運用できるかがよくわかります。この枠組みを使えば、極端な話、国家を直接的に称賛するプロパガンダ以外のほとんど全ての伝統音楽や現代音楽を問題ありと認定することができてしまうんです。そしてこの統制の仕組みで私が特に気になったのが訴求的な検閲という点です。そこは非常に重要なポイントです。レポートによると禁止リストにある歌の多くは昔は普通に歌われていたどころか中国の国営テレビで放送されたり、政府の検閲をちゃんと通過したいわばお墨付きの歌だったと。そうなんです。変わったのは音楽じゃない。変わったのは国家の寛容性、あるいは政治的な方針なんですよね。これは人々にとって法的な安定性がいかに脆いかということを意味します。昨日まで合法でむしろ推奨されていた文化的な表現が今日には犯罪になりうる。そうなると人々は常に今の政治の風向きはどうだろうかと己の顔色を伺いながら行動せざるを得なくなりますよね。これは表現の自由に対してものすごい萎縮効果を生むんじゃないですか？その通りです。そしてその恐怖を裏付けるために具体的な罰則が非常に厳しく設定されています。レポートにはある若者のケーススタディが紹介されていましたよね。ありました。SNS のクワイショーや WeChat で禁止された歌を BGM にして自分の写真を投稿しただけで、反テロ法違反で10日間も拘束されたと。待ってください。自分の写真の BGM に曲を使っただけですよね。それで反テロ法違反。そうなんです。それはちょっと信じがたいというか現実感がなさすぎます。しかしそれが現実なんですね。この事例が示しているのは当局があからさまな政治活動だけを標的にしているわけではないということです。むしろ人々の日常生活そのものを監視し罰することに重点が置かれている。なるほど。そしてその監視網をより効果的にするために市民同士の監視を奨励する仕組みまで作られている。市民同士の監視ですか？はい。強化セッションでは参加者に対して公式アプリ以外から音楽をダウンロードしないこと、そしてもし友人や家族が疑わしいコンテンツを共有していたらすぐに警察に通報するようにと指導されるんです。うわぁ、それはもう社会全体が相互監視のシステムになるということですね。人々は自分を検閲し、そして互いを検閲し合うようになる。信頼関係が根底から破壊されてしまいます。それこそがこのシステムの目的なのかもしれません。人々を孤立させ、連帯させない、国家と個人という関係だけを残す。話を聞けば聞くほど巧妙に、そして徹底的に作り込まれたシステムだということがわかりますね。
そして音声記録の最後の方で非常に興味深いというか奇妙な矛盾点が出てくるんですよね。当局者の一言ですね。ええ。一人の当局者がこの禁止措置を大したことないように見せかけようとするのか、数千曲ある歌のうち禁止されるのはたった120曲程度に過ぎないんだと付け加えるんです。でも私たちが最初に見た多言語辞書、あれにリストアップされていた歌の数がちょうど120曲だった。これは偶然なんでしょうか？偶然ではないでしょうね。おそらく当局が念頭に置いている問題のある歌の具体的なリストがまさにその120曲なのでしょう。しかし、本当に恐ろしいのは、その120曲のリストそのものではないんです。と言いますと？問題の核心は、先ほどから見ている7つのカテゴリーの定義がいかに曖昧で広範囲かという点にあります。なるほど。当局者が心配するな、たった120曲だと言って人々を安心させようとしても、その背後にあるルールブック、つまり7つのカテゴリーはいつでもどんな歌でも問題ありと認定できる絶大な権限を当局に与えているんです。なるほど。つまり今日のリストは120曲のかもしれないけれど、明日にはこの曖昧なルールを適用して200曲、300曲と増やすことも可能だということですね。その通りです。このリストは氷山の一角、あるいは始まりに過ぎない。本当の脅威は、文化的な表現を時の権力者の都合で恣意的に犯罪化できる枠組みそのものが作られてしまったことなんです。今回は、美しい歌のタイトルが並ぶ辞書と、その歌を犯罪とみなすための記録、この2つの資料を深く見てきました。ここから浮かび上がってきたのは、故郷を歌ったり、親を思ったりといった、ごく当たり前の人の行為が、いかにして国家転覆の可能性を秘めた危険な行為へと言葉の力で再定義されてしまうかという冷徹なプロセスでした。これは単にいくつかの歌を禁止するというレベルの話をはるかに超えています。文化的な記憶を消去し、人々の間の感情的なつながりを断ち切り、国家が認めたアイデンティティ以外の拠り所から個人を孤立させるための包括的な戦略と言えます。人々の目に見える行動だけでなく、その内面にある感情や記憶までもコントロールしようとする試みなんですよね。最後に、あなたに考えてみてほしい問いを一つ投げかけたいと思います。強化セッションで流されたプロパガンダ映像は、社会の不安定化は人々の思想を混乱させることから始まると警告していました。でも、もしある国家が自らのイデオロギーの安定を守るために、子守歌や親を思う歌、あるいはお元気ですかという日常の挨拶の歌まで禁止しなければならないのだとしたら、それはそのイデオロギーの強さや自信について一体何を物語っているのでしょうか。今回はウイグル語の歌のタイトルを多言語翻訳した辞書と、それらの歌が問題のある歌として扱われている実態を告発する調査記事、この2つですね。早速ですが、この2つの資料が持つ力をどう最大限に引き出すか探っていきましょう。はい、お願いします。まず、この資料の構成からなんですけども、片方は学術的な辞書、もう片方はジャーナリスティックな告発記事。この2つが並べで提示されているだけでも、もちろん強烈なメッセージ性はあります。ただ、正直なところ、そのつながりが読み手に少し委ねられすぎているかなという印象も受けたんですよね。なるほど。単に参考資料ですというふうに見えてしまって、作り手が意図したであろう文化の豊かさとその破壊という対比が少しぼやけてしまう危険性があるんじゃないかと。全く同感です。そこがこの資料の持つポテンシャルであり、同時に、現在の形式での課題点でもあると思います。2つの資料を並べるだけでは、それぞれの持つ衝撃的な力が十分に伝わらない可能性がありますね。衝撃が半減してしまうということですか？そうです。半減とまで言うと大げさかもしれませんが、現在の形式だと、読者は辞書をあくまで学術的な単語リストとして見て、記事は記事で独立したニュースとして別々に読んでしまうかもしれない。わかります。そうなると、豊かな文化の存在証明である辞書と、その文化が組織的に抹消されようとしている告発記事、この2つを結ぶ、その悲劇的な線が見逃されてしまう恐れがあるんです。なるほど。読者が感じるべき感情的、知的な衝撃が読み手の読解力に依存してしまうというか、偶然の産物になってしまう。それは非常にもったいないなと。偶然ではなく、
作り手の明確な意図として、2つの資料の間にもっと強固な橋を架ける必要があると。おっしゃる通りです。そのつながりを意図的に見せていくには、どうすればいいんでしょうか。はい。提案したいのは、2つの文章をより直接的に統合して、1つの物語として再構築することなんです。物語ですか？はい。文化的な豊かさ、つまり辞書が示す世界から文化的な抹消、つまり記事が告発する現実へと読者を能動的に導くんです。そうすることで性的な資料が一つのダイナミックで非常に説得力のある体験へと変わるはずです。性的な資料を体験に変える。具体的にはどんなアプローチが考えられますか？例えばですね、記事の物語構造そのものに辞書を組み込んでしまうという方法があります。ほう。記事の冒頭で問題のある歌という概念が提示されますよね。はい。そして禁止された歌の各カテゴリーを説明する流れの中で、辞書から該当する歌のタイトルと多言語翻訳を、証拠として引用挿入していくんです。なるほど。記事のテキストの中に辞書の要素をビジュアル的に埋め込んでいくようなイメージですかね。例えば、ウイグルの歴史を歪む歌というカテゴリーの説明が出てきたら、そのすぐ下に、まさに、そのすぐ下に辞書から引用した形で、ウイグルム、私のウイグル、ユルトム、私の故郷、アナチリム、私の母語といった歌のリストを並べてみせる。なるほど。そうすれば、禁止されているものが何か抽象的で過激な思想ではなく、私の故郷や私の母母といった誰もが共感できる普遍的なテーマを持つ歌なんだということが、理屈じゃなくて視覚的に、そして直感的に伝わります。確かに、単なる歌のリストが声高に叫ぶ告発の証拠として立ち上がってくる感じがしますね。そうなんです。それはインパクトがありますね。抽象的な弾圧という言葉が失われた文化の具体的な断片として生々しいリアリティを帯びてくる。もう一つ何かアイディアはありますか？もしこれがウェブで公開される資料であれば、デジタルならではのインタラクティブな仕掛けも非常に有効だと思います。インタラクティブですか？辞書の部分を単なるリストではなくて、クリック可能なインターフェースにするんです。読者が例えば、アターナムキエールでさ、私の両親はどこという歌のタイトルにカーソルを合わせるかクリックすると、ポップアップウィンドウが開いて、この歌はカテゴリー1、分立主義を扇動する歌に分類され、歌うことを禁止されているといった記事からの抜粋が表示されるようにする。面白いですね。それは読者の体験を大きく変えそうです。受け身で読むんじゃなくて、まるで自分が調査員になって、一つ一つの歌の背景を暴いていくような。そうなんです。これは読者の体験を受動的な読書から能動的な調査や発見へと転換する効果があります。一つ一つの歌のタイトルが巨大な悲劇への入り口になる。この仕掛けによって、読者は文化とその弾圧の現実をより深く自分自身の問題として個人的なレベルで理解することができるようになるでしょう。なるほど。読者が自分でクリックして発見するというのは確かに体験として強烈ですね。その読者の体験という点でもう一つ気になったのが、この問題に馴染みのない読者がどう感じるかという点なんです。はい。内容はウイグルの状況に特化してますが、これをどう普遍的なメッセージにつなげていくか、そのあたりはどうでしょうか？非常に重要なポイントですね。それが2つ目の大きなテーマになります。普遍的なテーマと具体的な弾圧を結びつけることで、より幅広い読者の共感を呼び、この作品が持つ So what、つまり、だから何なのかという問いへの答えを強化できます。今のままだと、その So what が少し弱いというか、特定の文脈を知っている人にしか届かない可能性があると。そういうことです。故郷を愛する歌を歌うことが、なぜ国家分離を扇動するという罪になるのか。この論理の飛躍は、例えば日本や欧米で暮らす読者には直感的には理解しにくい部分だと思うんですよね。確かにそうですね。そうなると、この問題の異常さや非人道性が十分に伝わりきらず、遠い国で起きている特殊な出来事として片付けられてしまう危険性があります。その文化的な壁、あるいは認識の溝を埋めるためにはどうすればいいんでしょうか？禁止された歌が持つテーマ、例えば家族、故郷、信仰、
愛といったものがいかに普遍的な人間の価値観であるかをもっと意図的に戦略的に提示するんです。ほう。禁止された内容の普通さを強調することで、それを取り締まる国家の行動の異常さがあらゆる文化背景を持つ読者にとってより身近で直感的に理解できるものになります。普通を強調することで異常を際立たせる。逆説的ですけど、非常に効果的なアプローチに聞こえます。ええ。具体的な方法としては、辞書のリストをアルファベット順ではなくて、テーマ別に再編成したセクションをあなたに設けるのが有効でしょうね。テーマ別ですか？はい。家族を歌った歌というカテゴリーを作って、そこにアターナムカイヤールで、私の両親はどこや、ソイユブクアナム、私の愛しい母を並べる。同様に故郷を思う歌として、ユルトゥム、私の故郷やアナユト、母国をまとめるんです。そしてその横に中国政府がつけたレッテルを並べると。その通りです。各テーマグループの横に中国政府がそれらを禁止する理由、つまり分離主義を扇動、宗教的過激思想を助長といった公式見解を併記するんです。ああ。そうすれば、私の愛しとい母という人間的な歌のタイトルのすぐ隣に、宗教的過激思想という政治的なレッテルが並ぶことになる。この強烈な不協和音、その巨大な溝を見ただけで、読者はもう説明を読まなくても、この弾圧の本質を、その不条理さを理解できるはずです。それは、言葉を失いますね。どんな解説よりも雄弁な対比です。これは事実を並べているだけですからね。事実の持つ力がこれ以上なく発揮される見せ方だと思います。ええ。もう一つは、短い比較表現、つまりアナロジーを導入することです。アナロジー？特に記事の序文のような読者が最初に触れる部分にこんな一文を加えてみるのはどうでしょう。もしあなたの国で最も愛されている子守歌が過激主義を増長するとされ、故郷の山の美しさを歌う民謡が国家への反逆とみなされる世界を想像してみてください。この資料が描いているのはまさにそのような現実です。なるほど。読者自身の文化や経験、価値観に引きつけて問題を一気に自分ごととして捉えるわけですね。そうです。自分の国のふるさとや子守歌に置き換えて考えさせることで、文化的なコンテクストを飛び越えて感情的なレベルでつながることができる。ええ、このようなアナロジーは文化的な壁を越えるための非常に強力なツールです。ウイグルの人々が直面している状況が遠い国の特殊な出来事ではなく、人間の尊厳そのものに関わる普遍的な問題なのだと瞬時に伝えることができるでしょう。読者の心の中に強固な共感の土台を築くことができるわけですね。はい。感情的なレベルでつながるという話が出ましたが、最後のポイントはまさにそこなんです。資料は120曲のリストと政府の研修音声の書き起こしという非常にデータ中心で客観的な内容ですよね。ええ、そうですね。事実は雄弁ですが、だからこそ読者の記憶に深く刻み込むための顔、つまり人間的な物語がもっとあってもいいのではないかと感じました。おっしゃる通りです。そこが3つ目の、そしておそらく最も重要な改善点です。資料の持つ客観的な力と、そこに込められた人間的な物語のバランスを取ることで、この作品は単なる告発資料から忘れられない記憶へと昇華するはずです。今の資料でも、アブラジャン・アブドゥ・アユップ氏やアブドゥレヒム・ヘイト氏といった歌手の名前は出てきますが、あくまで情報として断片的に語られているだけという印象で。そうなんです。その結果、資料全体が膨大な証拠の集積にとどまってしまって、読者が感情的に没入できるような記憶に残る物語としての側面が弱い。データは頭を説得しますが、物語は心を動かし、記憶に深く定着させる力がありますから。この悲劇を単なる情報として消費させてはいけないと思うんです。では、どうすればこの客観的なデータに物語性、つまり人間の顔を与えることができるでしょうか？複数の資料に名前が登場する特定のアーティストの物語を作品全体の縦軸として据えることを提案します。文化抹消という大きな悲劇を彼ら一人の経験を通して具体的に描き出すんです。そうすることで120という抽象的な数字に血の通った人間の顔が与えられます。
例えば、資料にも出てくるアブドゥレヒム・ヘイト氏に焦点を当てるといった形でしょうか。素晴らしい例です。彼に焦点を当てた章、あるいは作品全体を貫くストーリーラインを設けるのは非常に効果的でしょう。まず、辞書のリストから、彼の美しい歌、ウイグルム、私のウイグルや、ウィジダンソリキ、両親の呼び声などを紹介する。読者はまず、彼の芸術家としての一面に触れるわけです。はい。次に、記事の情報をもとに、それらの美しい歌が、現在では違法な問題のある歌とされているという冷徹な事実を提示します。芸術から弾圧へという流れですね。そして最後に、彼自身が拘束され、一時は死亡説まで流れ、やがて明らかに強制された映像で姿を現したという経緯を時系列で語る。一人のアーティストの歩みがウイグル文化全体がたどる運命の縮図として機能するんです。読者は彼の物語を通して120曲のリストの背後にある無数の悲劇をより深く、腹の底から感じ取ることができるはずです。一人の物語に絞ることで、読者は感情移入する対象を得られるわけですね。ただ、少し気になったのは、一人の物語に集中することで、他の多くの犠牲者の存在が見えにくくなるというリスクはありませんか？それは非常に的確な指摘です。だからこそ、彼の物語を象徴として位置づけることが重要になります。序文や結論で、これはヘイト氏一人の物語ではない。彼の身に起きたことは、名前も顔も知られていない無数のアーティストや文化を愛する普通の人々が直面している現実の縮図なのだ、と明確に伝えるんです。なるほど。彼の物語を入り口として、その先に広がる広大な悲劇を想像させる。そうすることで、物語の持つ感情的な力と、問題の全体像を両立させることができるはずです。なるほど。象徴として描くと、非常に説得力のあるアプローチです。他に何か物語性を強化する方法はありますか？もう一つ非常に強烈な効果を生むのが、Before and After という対比構造を用いることです。Before and After。記事の中に、このらの歌は何世代にもわたって歌われ、国営テレビで演奏され、公式の検閲機関に承認されていたという信じがたいほど重要な一文があります。これをマクセダイザンに活用しない手はありません。具体的にはどう見せるんでしょうか？かつて、まさにその国営テレビで祝福されながら歌を演奏しているアーティストの姿。可能であれば、映像や華やかな写真などをビフォーとして大きく提示します。はい。そしてページをめくった、あるいは画面をスクロールした次の瞬間に、アフターとして、同じ歌を犯罪だと断定する政府の研修音声の書き込みと、その歌手が投獄されたという事実を冷徹なテキストで突きつけるんです。それは強烈ですね。同じ人間が同じ歌を歌っている。かつては国家に称賛されていた輝かしい姿と、数年後には犯罪者として断罪される現実。その二つを並べるだけで、どんなに長い解説よりも、雄弁にこの体制の異常さと理不尽さを物語りますね。過去の証人が、ある日突然、訴求的に犯罪化されたという事実。その恐ろしさは、何百ページの報告書よりも、この一つの残酷な対比によって、読者の脳裏に焼き付いて離れないはずです。これは、単なる情報の提示ではなく、読者の感情と倫理観に直接揺さぶりをかける、ジャーナリスティックな演出と言えるでしょう。今回は本当に多くの視点をいただきました。まとめますと、まず、辞書と記事という二つの資料をただ並べるのではなく、物語やインタラクティブな仕掛けで能動的に統合し、一つの体験として再構築すること。はい。そして、第2に、歌のテーマの普遍性を強調したり、読者自身の文化に引きつけるアナロジーを用いたりすることで、文化的な壁を越えた共感を生み出すこと。最後に、アブドゥレヒム・ヘイト氏のような個人の物語を軸に据えるか、ビフォー&アフターという強烈な対比を用いることで、客観的なデータに人間の顔を与え、読者の記憶に深く刻み込むこと。この3つですね。そうですね。いずれも、この素晴らしい資料の持つ力をさらに何倍にも増幅させるための非常に具体的な提案だと感じました。これらの提案が、この重要な告発を一人でも多くの人に、そしてより深く届けるための一助となれば幸いです。これらの点を踏まえて修正された作品をぜひまた拝見できることを楽しみにしています。
本日はありがとうございました。ありがとうございました。サデベートへようこそ。本日は、中国政府によるウイグル音楽の組織的な禁止措置について考えていきたいと思います。根拠となるのはですね、カシュガルでの強化セッションを記録した漏洩音声と、そこで明らかにされた問題のある歌のリストです。この政策は分離主義や過激思想から社会を守るための、やむを得ない安全保障措置なのでしょうか、それともウイグルの文化そのものをターゲットにした弾圧なのか、これが今日の革新的な問いになります。私はこれを安全保障を名目とした組織的な文化的抹殺であると考えています。そして私はですね、これが社会の安定を維持して、目に見えにくいイデオロギー的な脅威に対抗するために、必要な措置であるという視点を提示したいと思います。では早速ですが、この問題の核心にあるのは、一体何が禁止されているのかという点ですよね。漏洩した資料を見ると、そのリストには、例えば、我が故郷、ユールトムや母語、アナチリムといった曲が含まれているわけです。これらは故郷とか言語、家族への愛を歌ったもので、極めて普遍的なテーマじゃないですか。こうした歌が一体どうして国家の安全保障を脅かすというんでしょうか。もちろんその個々の曲名だけを見ればそう思われるのも、無理はないと思います。しかし、当局が懸念しているのは、歌そのものの芸術性というよりは、それが特定の思想を広めるための乗り物として使われてしまう、その可能性なんですね。音声記録の中でも、当局者は、イデオロギーは国家安全保障の最前線だと、繰り返し強調しているわけです。社会を内側から不安定化させるには、まず思想を混乱させることが最も効果的だという、そういう認識があるわけです。しかし、その乗り物になるっていう理屈を適用すれば、もうあらゆる文化表現が規制の対象になり得てしまいますよね。特に私が問題だと感じるのは、これらの歌の多くが、かつては中国の国営テレビなんかで普通に放送されて、政府の検閲を通過していたというその事実です。昨日まで合法で国が認めていたものが今日から突然犯罪になる。これは法の支配とはとても言えない恣意的な権力行使の何よりの証拠じゃないでしょうか。なるほど。そこはですね、脅威が生態的なものではなくて、常に変化するという視点が必要だと思うんです。かつて無害に見えた歌が、新たな社会的政治的な文脈、特にインターネットの普及によって、過激派グループのシンボルのように扱われたり、分離主義的なコミュニティで、アンセムのように利用されたりするようになったとしたらどうでしょう。歌の意味合いっていうのは、作られた当初とは全く変わってきてしまう。国家としては、そうした新たな脅威の芽を摘むために政策を更新する、義務があるとも言えるわけです。新たな脅威ですか。なるほど、脅威は変化するというお考えですね。ただその脅威を認定する基準があまりにも曖昧すぎませんか。当局が設定したとされる7つの禁止カテゴリーには、現実への不満を含む歌とか、宗教的思想に満ちている歌といったものが含まれています。例えば、現実への不満というのは、これ政府に批判的な芸術表現を全て禁止すると言っているようなものじゃないでしょうか。これでは健全な社会批判さえも許さないぞという、そういうメッセージに聞こえますが。その曖昧に見えるカテゴリーこそがですね、巧妙に隠されたイデオロギー的な脅威を特定するために必要だと、当局は考えているんでしょう。例えば、宗教を信じることを強制する歌というカテゴリーがあります。これは宗教そのものを否定しているわけではなくて、宗教を利用して世俗的な社会秩序を破壊しようとする、そういう過激な原理主義の拡散を防ぐための措置なんですね。歌詞にハラルとかハラムといった言葉がほんの少し含まれているだけで反イスラム主義の斬首だとみなされるケースもあるようですが、それはそうした言葉が過激派によって人々を社会から孤立させて自分たちの思想に引き込むためのツールとして使われる危険性を警戒しているからなんです。それはしかし非常に拡大解釈に聞こえますね。友情、ドストルクという曲までがリストに入っているのは、これはどう説明しますか？友情という
これ以上なく普遍的な価値観に一体どんなイデオロギー的な脅威が隠されているというんでしょう。それに、当局者は数千曲あるウイグル音楽のうち、禁止されるのは120曲程度だと述べているそうですが、その数字自体が少しミスリーディングだとは考えられませんか？もしその120曲がウイグルの人々にとって最も心の拠り所となる文化的に極めて重要な曲ばかりだとしたら、それは単なる120曲ではなく、文化のいわば背骨を折るに等しい行為ではないでしょうか？それは非常に重要なご指摘だと思います。確かにどの曲が選ばれているのか、その文化的価値というのは考慮されるべきでしょう。しかし、一方で禁止リストには、トルキスタンに捧ぐ、トルキスタンがベギシライメンや反トゥルク主義、つまりトゥルク系民族の連帯とか統合を目指す思想の象徴である青い狼、国母霊といった、これはもう明らかに分離主義的、民族主義的な範囲を持つ曲も含まれているわけです。これは当局が無差別にあらゆる文化を弾圧しているんじゃなくて、明確な政治的意図を持つ特定のコンテンツを標的にしていることの少佐とも言える。すべてのウイグル音楽ではなく、国家の統一を脅かす可能性のある問題のある意思の拡散を止めようとしていると見ることもできるはずです。仮にごく一部にそうした政治的な歌が含まれていたとしても、そのために取られている措置があまりにも不釣り合いです。資料によれば、ある人物が個人の写真のスライドショーの BGM にその禁止された曲を使っただけで、反テロリズム法が適用されて10日間も拘束されている。これは音楽を共有したという行為に対する罰としては明らかに過剰ですよね。予防措置というより、これはもう特定の文化を持つ人々に対する見せしめであり、恐怖によって文化活動そのものを萎縮させようという、そういう意図を感じずにはいられません。はい。罰則の厳しさについては、議論の余地があるかもしれません。しかし、私はそれを現代的な脅威に対応するための一種の予防的な安全保障措置として理解すべきだと考えるんです。過激思想は今やたった一つの SNS 投稿からまるで燎原の火のように広がる可能性がある。特に影響を受けやすい若者の間で、キャッチーな音楽を通じて過激な思想が何かクールなものとして受け入れられてしまう危険性は決して無視できないわけです。オンラインでの拡散を初期段階で断固として断つことが、より深刻な暴力や社会不安を防ぐために不可欠だという、そういう判断があるんでしょう。個人の自由に対する、短期的な制限は、社会全体の長期的な安定を守るためには、時にはやむを得ないという考え方です。その社会全体の長期的な安定という言葉がどうも腑に落ちないんですよね。なぜならその安定のためにある特定の文化が犠牲にされているように見えるからです。昨日まで方法だったものを遡って犯罪とする。その不確実性の中でアーティストは一体どんな歌を作ればいいのかわからなくなる。一般の人々もどの曲を聴いてどの曲を共有すれば罰せられるのかわからない。このような状況は文化の創造性を根絶やしにするだけじゃなくて、人々からアイデンティティの拠り所そのものを奪うことにつながりませんか？脅威への対応と文化保護のバランスが非常に難しい問題であることは私も認めます。しかし、経済発展と生活水準の向上というより大きな視点も必要ではないでしょうか。過激思想が蔓延して社会が不安定になれば、経済活動は停滞し、最も被害を受けるのは結局そこに住む一般の人々です。安定した環境を確保することが結果的に文化が花開く土壌を守ることにもつながるという考え方ですね。このアプローチが必ずしも国際社会から完全に孤立しているわけではないということも指摘しておく必要があります。国際社会の反応という点ですね。多くの西側諸国や国際人権団体は、この音楽の禁止を言語教育の制限や宗教活動の弾圧と並行して行われる文化的ジェノサイドの一環だと強く非難しています。これは単なる安全保障政策ではなくて、ウイグルという民族のアイデンティティそのものを解体しようとするより大きな体系的な取り組みの一部だとみなされているわけです。西側諸国からはそうした厳しい批判があることは事実です。しかし、その一方で、この問題に最も敏感であるはずのイスラム諸国の反応はどうでしょうか。イスラム協力機構 OIC や
パキスタン、サウジアラビアといったイスラム世界の主要国が中国に対して組織だった明確な非難声明を出していない。この沈黙は非常に示唆的だと私は思います。その沈黙は中国との経済的な利害関係とか、政治的な配慮から来るものであって、政策の正当性を認めているわけではないと考えるのが自然じゃないですか？いや、それだけでは説明がつかないと私は思いますね。彼らはこれをイスラム教徒全体への弾圧というよりは、中国という国家が国内の特定地域で抱える過激主義との戦い、つまりテロ対策の一環として理解しているのではないでしょうか。西側諸国とは異なる自国でも同様の課題を抱える国々だからこそのある種の現実的な理解があるのかもしれません。西側の価値観だけを絶対的な基準としてこの問題を断じるのは少し単純化しすぎている可能性もあります。議論を重ねてきましたが、やはり私の見方は変わりません。これは安全保障を隠れ蓑にしたウイグルの文化的アイデンティティに対する広範な攻撃です。禁止された歌のリストに見られる普遍的なテーマ、そして現実への不満といった曖昧極まりない禁止カテゴリー、早急的な法の適用と不釣り合いな罰則、これらすべてがあらゆる土着の文化的表現を潜在的な犯罪とみなし、人々を沈黙させる、そういう体制の意図を明確に示しているように思えてなりません。私はこれを複雑で困難な安全保障環境における苦渋の、そしてある意味ではやむを得ない措置だと考えます。音楽という媒体を通して行われる、そのイデオロギー的な浸透がもたらす現実的な脅威を理想論だけで無視することはできない。社会の安定とそれによってもたらされる人々の生活の向上を確保するためには、時にはこのような断固とした介入が必要になる。これは文化の破壊ではなく、危険な子孫の汚染から文化そのものを守るための困難な試みと捉えることもできるのではないでしょうか。ウイグル音楽をめぐるこの問題は、文化、アイデンティティ、そして国家安全保障がいかに複雑に、そして時に対立的に交錯するのかという、より大きな問いを私たちに突きつけます。本日提示された2つの視点は、この問題の持つ多層的な側面の一端を明らかにしたに過ぎません。資料には、さらなる探求を促す多くの詳細が含まれています。最終的な判断は、聞いているあなた自身に委ねられています。